空一面に青白い鱗雲が浮かび、月はその一切れに入って鈍い虹を掲げる。町の曲がり角の屋敷にある木は石高の梨の木で、高くその柔らかな葉を動かしているのだ。雲の切れ間にせわしく青く瞬くやつは、それもなんだかわからない。今夜は本当にどうしたかな。8時ごろからどこでもみんな戸を閉めて、通りを一人も歩かない。お城の下の麦を干したらしいからくりの列に沿って、小さな犬が駆けてくる。重く流れる月光の虹を、その小さな犬が尾を振ってくる。夜の赤砂利、陰影だけで出来上がった赤砂利の層、桜の梢は立派な寄せ木を遠い南の空に組み上げ、私はタバコよりも寂しく煙る地平線にかすかな涙を流す。町はまことに両岸の竜宮城、また東京の王子の夜であります。北条岩の成番所の立て並べられた板の前を小さな男の子が吹いて歩く。それから鉄橋の石の畳んだ橋台が白くほのびかりして並び、私の心はどこかずっと遠くを慕っている。もう爪草の花が咲いた。そうだ、一面の爪草の花、青白い灯火を転じ、かすかな喜びを食い揺らし、それから月光を吸う爪草の腹、小さなカブトムシがまっすぐに飛んできて私の額に突き当たり、ひょろひょろ危うく落ちようとして途方もない方へ飛び戻る。腹の向こうに小さな男が立っている。銀の小人が立っている。横目でこっちを見ながら立っている。ニヤニヤ笑っている。ニヤニヤ笑って歌っている。銀の小人。南蛮鉄のカブトムシ、月の明かりも爪草の、灯す明かりも目に入らず、草の匂いを飛び立って、人の額に突き当たり、慌ててよろよろ落ちるも、やっと踏み止まり、急んで舵を立て直し、月の明かりも爪草の、灯す明かりも目に入らず、途方もない方へ飛んでいく。腹の向こうに銀の小人が消えていく。横目でこっちを見ながら腕を組んだまま消えていく。アカシアの梢に綿雲がいっぱいにかかる。その腹綿の鈍い月光の虹、それから小学校の窓ガラスが寂しく光り、昼間惨実で立たされた子供の小さな執念が、かわいい黒い幽霊となってじっと窓から外を眺めている。空が晴れて、その磨かれた天瓦石の板の上を貴族風の月と赤い火星とが、少しのきしりの声もなく滑っていく。
巡っていく。